れで足を作ってみようと思います。こうくるつもりです。下につけます。足になる部分です。どこにつけるかわかるように印をつけています。これが入るところがここです。印の意味、丸印で、ここが丸印。ここが合うように組みます。バツ印、ここが合うように組みます。何回か入れて、ここまでは手で入るようになっております。
たらええんやけどね。これでこの椅子、これが上にな椅子ついとんねん、ほんなんよ。全然反対。これはつけとらんのやな。のとこや。
とは足の高さを揃えてガタつきがなくなれば OK。 塗装できたら完成です。で単塗装しました。塗装も終わり完成しました。